私を止めようっていうの？私そりゃ覚悟は良いな。私の立てた戦略通り戦ったのだ。勝って当然だろう。重勇士のパワー見せてあげるよ。対戦相手を選ぶです。この相手でいいですか？最強の座をつかむです。みんなの戦いっぷり見てていい？勝利が未来につながれば。私がメインになって八神さんの上司になったら力を感じます。八神さんを呼び捨てにしますね。